LBS。 さあ始まりました LBS。 今回も私 MC 真野と昭和町住まい小野寺でお送りしたいと思います。お願いします。お願いします。はい、第2回ということで早速今回のニュースいってみましょう。こちら、はい、買った土地から人骨が、オープンハウスが顧客と事故物件トラブル、専門家は資産価値は下がると指摘。人骨ですか？え、人骨ですか？いや、ショッキングですよね。はい、これ少し前のニュースなんですけど、うん、結構勉強になるなと思ったんで取り上げてみました。なるほどですね。ではですね、今回はこちらのニュースを通して貸物件とは何なのか、うん、詳しく解説していきたいと思います。はい、よろしくお願いします。でちょっと待ってくださいよ。何でしょう？あ、なんか最初に叫んでましたけど LBS って何すか？お、よくぞ聞いてくれました。はい、LBS というのはですね、うん、Looking for the best 住まいの略でして、お、皆様のベストなお部屋探しのサポートをするために必要な知識とかニュースを取り上げて深掘りしていくっていう企画です。おお、いいですね。このくだり前回もやりましたけどいや、まだ定着してないと思ってすいません。まあ、ありがとうございます。繰り返し伝えることって大事ですからね。大事ですね。ではニュースに入っていきましょう。はい、お願いします。まあ、事件の概要なんですけど、はい、東京都内の土地を購入した A さん、うん、店舗を併設した住宅を建設するために地盤調査を行ったんですが、うん、なるほど、地中から見つかったのはなんと人骨。やば。はい、しかも調査によると、もともとこの土地は墓地、お墓 で発見された人骨は100年も前に埋葬されたものだったそうですね。100年も前の人骨がまだ残ってるんですね。うん、発見した人は肝が冷えたでしょうね。いや、もうドキドキですよね。いや、本当っすね。で、 A さんは、うん、人骨の発見は心理的貸物件にあたり精神的苦痛を感じた、うん、はいはい、で十分な土地の地盤調査が行われなかった、うん、として土地の販売元であるオープンハウスディベロップメント社に対して土地価格の減額を要求したんですね。おお、なるほど。でもオープンハウスディベロップメント社側は100年以上前に埋葬されたものなので事件性はない、うん、うわ難しい。で本来木造住宅を建築する際に掘削しないような深さまで、うん、あの掘って発見された、あ、なるほど、っていう主張から、はい、人骨が発見されたっていうことは心理的瑕疵を生じさせるものではないって言って、うん、A さんの要求を一切引き入れなかったんですね。おお、ちょっと販売元の会社さん結構強気ですね。ほんまですよね。はい、ちょっと気になったんですけど、はい、この心理的瑕疵って何なんですかね。ですね、心理的瑕疵というのはですね、まあ、不動産が通常有する寝室や設備自体に問題はないものの、住む人に心理的な抵抗とか嫌悪感を与える瑕疵のことです、うん、なるほど。心理的な抵抗や嫌悪感。はい、まあ、あの自殺とか他殺だったりとか、特殊な清掃が入るまで放置された孤独死とか、あとは火災とか、まあ、いわゆる、まあ、事故物件ということですね。うん、で事故物件については過去の動画にも上げているのでぜひご覧ください。はい、はい、今回のケースはじゃあ、うん、なぜ心理的瑕疵に該当しないと判断されたんでしょうか。いや、これは実はですね、何をもって心理的瑕疵物件に当たるのかという明確な決まりが実はないんですよ。で契約後に、まあ、心理的瑕疵があったといって賠償金とか土地や物件の価格を減額を求めて訴訟を起こす事例とかっていうのはちょくちょく、まあ、あるんですけど、うん、とはいえこれまで長い歴史の中で、まあ、人が一度も亡くなったことのない土地ってほとんどないんじゃないですかね。確かにそうですねそうですよね。なので、まあ、今回のように長い年月が経っていたりすると人が死んだっていう事実だけでなかなか、まあ、心理的瑕疵物件と認められないことが多いんです。まあ、今回はかなりレアなケースですけどね。ですよね。こんなことが頻繁に起こってたらたまったもんじゃないですよ。いや、もうたまったもんじゃないですよ、まあ、とはいえ、うん、今回の場合、まあ、墓地だったっていう事実だけならまだしも、はい、さすがにその人骨そのものが出てきたとなれば、うん、結構ショッキングですし、うん、その記事自体に書いてるように、うん、土地の価値も下がるかもしれないってなると、はい、買い手側の結構ダメージが大きすぎる気もするんですが、うん、心理的瑕疵とは認められないんですね。まあ今回の場合は裁判に発展したというような記述もないので、買い主も受け入れたんでしょうね、きっと。
そもそもそういう明確な規定っていうのがない中で、はい、どうやって心理的瑕疵物件っていうのを判断するんですか。まあ、そうですね、まあ、最も重要視されるのは客観性と一般人の感じ方です。その物件のどこでいつどうやって死んだのかなど細かい事情が判断されるんですけど、客観的に見て多くの人がこの物件はまあなんて言うんでしょうね、傷物だとかここに住むのは嫌だと判断するような事情がある場合は心理的瑕疵物件と認められやすいですね。なるほど、はい、もうケースバイケースで判断しなければならないっていうのがちょっと難しいところですね。そうですね、ちょっと難しいですよね。判断の基準になるのが、まあ、客観性っていう結構抽象的なもんなんで、うん、どうしても判断が曖昧になりそうですよね、うん、心理的瑕疵物件なかなか厄介ですね。そうなんですよ、人の心理自体が抽象的で曖昧なものですからね、うん、まあ、それを扱う以上はどうしても臨機応変に客観性とか過去の判例っていうものを元に判断していくことしか、まあ、できないんですよ。そうですね、まあ、ちなみになんですけど、まあ、一般的に瑕疵物件というと心理的瑕疵がイメージされやすいんですけど、うん、実は他にも種類があるんですよ。あ、そうなんですか。はい、初めて知りました。なかなか知らないですよね。そうですね、うん、でそれはどういう種類があるんですか。瑕疵物件には大きく分けて先ほどご紹介した心理瑕疵物件、そして物理的瑕疵物件、公的瑕疵物件、環境的瑕疵物件の計4種類があります。なかなかなんか小難しそうなワードばっかりですね。まあそうですよね、聞き慣れないですね。まず物理的瑕疵物件ですけど、これは物件そのものに重大な欠陥や破損がある状態のことです、うん、4つの瑕疵の中で一番目に見えて分かりやすいですね。その中でも土地と建物の2つに分けられています。土地と建物、はい、まず土地の方なんですけど、地中に障害物があったり土地が汚染されていたり擁壁が壊れていたりしている状態のことを指します。で建物の方は雨漏りであったり壁にひびが割れていたりシロアリに食べられていたりとか、まあ、建物自体が傾いちゃっていることとかを状態を表します、まあ、このように物理的瑕疵物件の大半は工事とかリフォームなどで解決できる場合が多いです。なるほど、これは分かりやすいですね、はい、目に見えて住みづらい状態のことですね、はい、そういうことです。続いて法律的瑕疵なんですけれども、はい、法律や条例などの制限がかかっていて自由な使用収益が阻害されることを指します、うん、権利関係が複雑な物件とか接道義務やお隣の土地との境界線が明確でない物件などの場合がこれにあたります。おー、その法律の制限がかかっている状態っていうのは具体的に言うとどういうことなんでしょうか、はい、そうですね、既存不適格といって建てられた当初は適法だったのに建築基準法の改正によって安全基準を満たせなくなった物件とか、建物を建てるのに特別な許可が必要な市街化調整区域内にある物件、防災設備が古かったり設置されていなかったりする物件がこれにあたります。あ、なるほどなるほど、はい、建てられた当初は法律的には問題なくても、うん、その法律がそのアップデートしていくと、うん、まあ、そこから漏れてしまうこともあるんですね。そうなんですよ、違法建築であれば是正命令が出るんですけど、既存不適格の物件だと是正命令は出ないので建て替えられるまでそのままになるんです。へー、で最後に環境的瑕疵物件ですね。これは物件そのものに欠陥はないものの現在のその場所の周辺環境とかに問題があることを指します。周辺環境に問題っていうのは具体的にどういう状態のことなんですか。そうですね、例えばお墓とか、うん、高圧線、下水処理場などの嫌悪施設と呼ばれる施設ですね、うん、それらが周辺にあって嫌悪感を感じたりとか、まあ、健康に被害が出たりっていうことを考えられる状態です。なるほどなるほど、はい、近寄りづらい施設が近くにある状態ってことですね。その通りです。そしてこれら4つの瑕疵物件には売り主に告知義務があります。告知義務ですか。はい、まあ、契約進めていくと宅建士からですね重要事項説明っていうのがあるんですけど、この時に瑕疵の告知がされなかった場合、不動産業者は補修にかかる費用の請求とか契約の解除、最悪の場合だと損害賠償を請求される場合があります。ただ心理的瑕疵物件以外の3つは
物理的に解消することができるんで、瑕疵が取り除かれていれば告知は不要とされてます。おなるほど、はい、心理的瑕疵だけは、うん、その時間経過でしか取り除けないですもんね。そうなんですよね。一番なんていうか扱いが難しいものですね。そうなんですよ。以前まで適切な調査とか判例がなかったんで、心理的瑕疵物件の告知とか告知義務っていうのもあるかどうかも判断が難しい状況だったんです。瑕疵の判断自体が難しいんやったら、そりゃ告知の判断とかも難しくなってきますよね。それがですね、2021年、まあちょうど3年前くらいですね、に国土交通省から宅地建物取引業者による人の死の告知に関するガイドラインが発表されたことで、告知が必要なケースが明確になったんです。大きな進歩ですね、これは。でかいですよね。ガイドラインで定められた告知が必要なケースは、自殺とか他殺、特殊清掃が入った場合とかですね、みんなが生活で使う共用部分での事故です、うん、基本的に特段の事情がない限り、およそ約3年ですねを経過すれば告知は必要っていうのはなくなります。あと当たり前のことなんですけど、個人とか遺族の方の名誉とかプライバシーの侵害になるようなことは言いません、うん、3年っていう期間が設けられてるんですね。そうなんですよ。噂程度の話なんですけど、はい、1回でもその人が入れ替われば告知義務がなくなるから、うん、不動産業者の人がちょっとの間だけ借りて告知義務をなくすみたいな、うんうんうん、そういう話も聞いたことがあるんですけど、それも嘘っていう認識で大丈夫なんですかね。そうですね、これは全くの嘘ですね。基本的に3年経つまでは何回入れ替わっても告知の義務があります。もちろん人が入れ替わっていくことで心理的抵抗っていうのは薄く埋まっていくと思うんですけど、うん、それは時間が経つのもセットですので、すぐに告知の義務がなくなるということはありません、うん、なるほど、安心しました。はい、あとこれは完全に余談なんですけど、はい、告知がなされている場合ですね、格安で品質や設備に問題のない物件を借り入れるので、人の死の有無とかそういうの気にしない人からすれば、ある意味掘り出し物件とも言えますね。あ、確かに、うん、でも人が亡くなってても気にしないってなかなか気も座ってますねそうですよね。幽霊信じなくてもさすがにちょっと抵抗ありそうですよ ね、 で、 すよねでも特に外国の方とかは事故物件はどうでもいいから安いところがいいみたいな人は多いですね。へ、まあ、感覚とか姿勢感も人それぞれですもんね。そうですね、まあとはいえ事故物件のみに絞って検索するっていうのも手間がかかるので、あまりおすすめはできません、はい。まあ、大島テルのように事故物件情報を載せているサイトもあるんですけど、情報の出どころがちょっと不明だったりとか、完全にデマが載ってることもありますからね。そうなんですよ。なので詳しくは大島テルの解説動画もアップしているので、気になる方はぜひご覧ください。はい、ということで今回は瑕疵物件について解説しました。はい、いやー驚きですね。地面から人骨が発掘されるみたいなショッキングなことがあっても心理的瑕疵にならない場合もあるっていうのは、かなり意外に思われる方も多いのではないでしょうか。なんか自分の身に起こったらと思うとかなり嫌ですけどね。ですよね。では、あとは瑕疵物件の種類についても解説しました、うん、結構意外といろいろ種類があるんですね。そうですね、まあお金をかければ解消できるものもあれば、うん、お金ではどうしようもならないようなこともあります、うん、一つ一つしっかり見極めて、もし告知がなければしっかり追求しましょう、はい、でまた瑕疵物件についてのご意見とか体験談などございましたら、ぜひコメント欄に書き込んでください。はい、それ以外でもまあ些細な質問とかご要望など何でも受け付けておりますので、ぜひお願いします。はい、お願いします。高評価チャンネル登録も忘れずに、忘れずにお願いします。それでは今回の相手は MC マノと昭和町住まいの小野寺でした。ありがとうございました。ありがとうございました。次回の LBS でお会いしましょう。